猫とゆいちゃん寝てます。ふくちゃんがそれを微笑ましく見ています。ふくちゃんの赤ちゃんですよ。かわいいね。こんなして寝るんだよ。ぐちょばいってやるよ。ふくちゃん。ふく。ふく。ぷい。ペロペロ。ペロペロしてる。やめてって言うろ、ゆいちゃんが。やめてやめてって。はい。いつ頃ですか？かわいいね。